はい、続いてこちらは2の方であります。トーナメントレッドさん、電脳獣ファルザーグレイガーブルースカーネル、トーナメントレッドサンブルーム、4、5、6はもうバージョンの切り替えができるパターンというか、バージョンの切り替えそのものの、まあ1も2もこういった説明は変わりませんね。でもこれも、西暦2000年、高度な科学技術が世界の国々がインターネットでつながり、あらゆる電子機器のネットワークで便利な反面、多発するネットワーク犯罪などの問題を抱えながらも世界は平和な日々を送っていた。まあドットが当時を再現できるとはいえ、でもセーブができなくなったりしたことで。バーチャルコンソールより確実に難しくはなってますね。まあバーチャルコンソールのバージョンは本当に途中セーブを駆使してチップスペシャル、チップトレーダースペシャルをやればなんとかクリアできるっていうパターンでしたけれども、2以降はチップトレーダーするたびにセーブされるんでリセマラができない。よく寝た。で、ここも。同じと。で、続いて、ブルームーン。で、5のチームオブブルースカーネル。アフレコ実況はカーネルやったんで、ブルースを行きましょう。ネットワーク社会が完成する少し前。ワイリーと光博士。居眠りしてちゃダメだよ、まだ宿題終わってないでしょ。おはよう、ロックマン。おはようじゃないでしょ、ナイト君。宿題始めたと思ったらすぐに居眠りしたって。いいじゃん、授業中に居眠りしてるわけじゃないし。あ、それよりさ、眠気覚ましインターネットも行かないか。ちょっとだけだよ、プラグアウトしたらちゃんと宿題ずつ付き合うのね。了解了解、プラグイエット、ママだ、なんだろう、あーい。やっと、じゃあこれで続いて6。
じゃあこちらもファルザーを。それは光ゲット。今2000Xね。世の中のほとんどの電子機器はネットワークで管理されていて、とっても便利な時代なんだぜ。俺たちは何にもしなくったって、みんなが持ってる個人用携帯端末、ペットの中に入ってるネットナビが何だってやってくれるんだ。ちょっと待って、ネット君。僕たちネットナビは電子機器を操作したり、情報管理したり、君たちが便利に暮らせるようお手伝いはするけど、何でもかんでも僕たちネットナビに頼られても困るんだからね。いえ、聞いてなのか、ロクマン。そんなことよりもう挨拶考えたの？それがさ、俺こういうの苦手で、ロクマ、俺の代わりに挨拶して！無茶言わないでよ！まあ、ここは前の分でアフレコしたので、OK です。セーブができないんでね。僕は新しい家の中見て回って、それからセントラルタウンを探索するぜ。でちょっと気になったのが、これ4と5、6のアフレコ実況してた時も思ったけれども、5と4と6とでアイコン違うんじゃないかというふうに思いました。ですんでちょっと一旦やっぱギャラリーの方も。ああ、多少違うな。やっぱ違うな。やった。じゃあとりあえずこちらもここまでにしておきたいと思いますと。いやー、しかし、昨今、ゲームソフトのプレミアがつくっていうのは、レトロな分をリメイクしたというか、レトロゲームをそのままスイッチに入れたやつのは、プレミア、最初の頃プレミアつくっていうのは、お約束だったんだけど、いや確かにな。でもこのロックマンエグゼシリーズでプレミアがつくかっていうのはちょっと微妙なところですね。ほんとやだ。アドバンスソフトやらスイッチのソフト DS3DS でだいたいプレミアがついてるっていうのは、まあ昔をリメイクした分は多少のプレミアはつきますね。パチパラシリーズとかがまさにそれですけれども。まあでもおそらくこの6枚エグゼにはつかないでしょうな、プレミア。まあダウンロードができるっていうのも一つありますけれども、ちょっと、フィルターで、絵柄は当時の分を再現しているようには見えるんですけれども、フィルターつけるときに
文字のフォントもすべてあのアドバンスの分の方にしてくれてたらおそらく、ちょっとプレミアがついたかもしれないです。じゃあ、失礼します。